それからこの6番のボーリングローリーという体勢。さあ第4コーナーカーブからマクバがこれから直線コースへと向かってまいります。残り400を通過した。先頭はメディシス、メディシスの距離を受けています。そして2番手の位置ブルーコーナーと接近してくるか。そのバーンヒル、そのバーン7番バーンヒルが勢いよく伸びて残り200を切ったところで先頭バーンヒル先頭、そして2番手の位置14番のブルーコーナーと頑張っている。さあ攻撃集団ですが4番手の走路など差し込んでくる。落ちて食い下がった14番フルーリドネージなど2番手3番手4番手これは接戦。勝ったのは7番のファーンヒル、鞍上武豊騎手です。今日2つ目の勝利になります。金車山奇跡の子ファーンヒル、最後は直線残り200を切って先頭を押し切っております。2着争い接戦、カデコメ朝日あるいは12番のミルカンタテソーロ挑戦するようにフルーリドネージなど固まっています。タイムは1分12秒0です。上がり 800m は49秒0、 600m は37秒6でした。7番のファーンヒル前走久々のレース3着と好走、そしてこの中京の舞台で立ち上がっております。さあ2番手3番手、2番手ですがどうでしょうか。ニルカンタテソーロ優勢か。外10番の金込朝日とそれほど大きな差はありません。最内食い下がったのは14番の